WeWing さんからまたまた新しい Airbus のデバイスが登場しました。どうもこんばんは、シムパイロットきよきよです。2025年も残すところあとわずか。そろそろ今年のフライトシムのまとめに入ろうかなんて思っていたんですが、ここ最近の WeWing さんはそんな落ち着きを許しません。エアバス関連のユニットをまさかのハイペースで市場に投下しています。今回ご紹介するのはその最新作である 32AGP と 32ECAM です。この動画では 32AGP と 32ECAM のユニットが持つ魅力、フライトシムでの使い心地を余すところなくお伝えしていきます。今回 WeWing さんより2つのユニットを特別にご提供していただきました。本当にありがとうございます。まずはその外観から見ていきましょう。32AGP をチェックすると、SIM で見たことのあるオートブレーキ、時間などが表示されるクロック、地形レーダー用のスイッチなど、まるでその部分を SIM から切り抜いて現実に持ってきたかのような感じです。大きさは横幅15センチ、縦幅18センチ、奥行き6センチとデスクスペースの確保は必須な感じです。このユニットには目玉の一つとして金属製のギアレバーモジュールが付属しています。このモジュール、パネルカバーをかぶせて AGP に付属してくるフレームにレール用のナットを通して、それを AGP に取り付けます。先ほどのパネルをレールの上に乗せたら、専用のナットとボルトでこんな感じに SIM 通りのレイアウトにすることができます。下部にモジュールを設置した場合、ブレーキプレッシャーゲージがあれば完璧なコックピットっぽくなるんですが、これは今後の WeWing さんの製品展開に大いに期待したいと思います。また他の取り付けの方法として、AGP の横にある穴に長いボルトを組み付けて小スペースのレイアウトにすることも可能です。裏面には AGP を立たせる足の取り付け穴とモジュールと USB を接続するための差し込み口があります。足はこのように取り付けるか、さらにその下に金属製のフレームと粘着性のあるドットを取り付けて安定性を高めることもできます。操作感も最高です。ギアレバーはそのままでは動かず、少し手前に引っ張ってから操作するというこだわり、ガタつきもなく非常にしっかりとした作りです。スイッチ類は硬い樹脂製で、押した時のカチッという反応がたまりません。クロックのリセットスイッチはどうでしょうか。ここはリセットにするとストップに自動的に戻らなければならない機構が必要ですが、しっかりその通りになっていますね。アンチスキットのスイッチについては金属製で艶がないマットな仕上がりになっています。そして熱くなったブレーキを冷やすブレーキファン付きです。離着陸を繰り返すパイロットにとってはこれはもう必需品でしょう。再現度と質感は本当に高いです。もう一つの 32ECAM を見てみましょう。このユニットは名前の通り ECAM の画面表示を切り替えるためのボタンパネルで、SIM 上ではディスプレイのすぐ下に位置しています。大きさは横幅15センチ、縦幅 7.5 センチ、奥行き5センチと、こちらはとてもコンパクトなユニットです。本体の背面には段差があり、平らな机の上に置くと少しだけ角度がつくような設計です。ボタンはどれも硬く、カチカチという音が鳴ります。そして異常発生時の警報などを停止させるイマージェンシーキャンセルにはシールドを上げてからボタンを押す。そしてそのシールド自体は
バネで元の位置に戻るというリアルな操作感が再現されています。付属のボルトとナットをこんな感じに差し込んで組み付けてあげると、実際にパネルがボルトで固定されているような質感になります。本体の裏面にドットをこのように貼り付けて、先ほど組み付けた AGP の上に乗せてあげると、こんな感じに安定して固定することができます。ひとまず外観の説明が終わったところで、ユニットの裏側に USB ケーブルをそれぞれ接続しておきます。個人的な話ですが、最近パソコンの USB ポートが足りなくて、そろそろ新しい USB ハブが欲しいところです。そんなことはさておき、この2つのユニットは市販のアルミフレームなどで縦置きにも対応していますが、私は WeWing のスロットルデスクマウント5を持っているので、これに取り付けます。スラストレバーと AGP が一体となり、重量は増しましたが、使い心地は格段にアップしました。もし WeWing のスラストレバーをお持ちの方は、スロットルデスクマウント5の購入を強くお勧めします。パソコンとの接続はおなじみの SIM プロを使用します。ファームウェアのアップデートを完了させたら、いよいよ SIM と接続します。さあ、いよいよ操作性のチェックです。Microsoft Flight Simulator 2020で2つのユニットが対応している Phoenix A320 を読み込みます。まずは機体に電源を入れてみましょう。この通り、クロックには時間が表示されて、eCam には SIM と連動してバックライトが点灯しています。では、フライト中に主に操作が必要な項目をチェックしていきましょう。まずはオートブレーキです。こちらは押した時にちゃんとアニメーションが再生されます。テレインレーダーについてもボタンを押した後にしっかりとバックライトがつきます。ブレーキファンも問題ありません。クロックについては時間を計ったり、飛行時間を計測したり、リセットしたりする機能、そして時刻と日付を変更することも可能です。eCam 画面の切り替えは素早く操作してもカクつくことなく SIM 内へ即座に反映されます。レスポンスは抜群です。そしてこだわりのギアレバー、空中で確認してみます。ただ倒すだけではなく、少し手前に引いてから操作するという実際の操作がしっかり再現されています。このこだわりこそWeWingらしいですね。ユニットの明るさは SIM 側で調節すると連動して動いてくれます。夜間飛行を想定して照明を落としてみました。どうでしょうか、この雰囲気。バックライトとディスプレイの光が相まってリアルなコックピットに座っているような感覚になります。マウス操作から解放され、物理的なデバイスで飛行機の操縦ができるのは圧倒的な没入感の向上につながります。最後に皆さんが一番気になるお値段ですが、32AGP が 21,220 円、32eCam が 12,287 円です。グローバルシップで購入すると、ここから別途送料が加算されますが、後ほど販売が開始される日本のチャンネルで購入すれば送料はかかりません。ちなみに早期に購入する方は、なんと少し価格を抑えて購入することができます。32AGP であれば 17,907 円、32eCam であれば 9,645 円と、だいたい 3,000 円くらい安くなります。欲しい方はお早めの購入を。このユニットの良い点をまとめると、高い再現性と質感があり、快適なノブ、スイッチの操作感があります。そしてプラグ&プレイで簡単にセットアップができること、没入感を高めるようなバックライトがあり、夜間飛行が格段に楽しくなるというところがあります。気になる点としては2つあり、1つはデスクスペースを取ることです。このユニットには設置場所の確保が必要となります。2つ目は
この手のハイエンドデバイスとしては安価ですが、それなりの出費になるという点です。ただ、マウス操作から物理操作へ、この変化があなたのフライトシム体験を次のレベルへ引き上げてくれることは間違いありません。今回のレビューが皆さんのデバイス選びの参考になれば幸いです。最後までご視聴くださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは、良いフライトを。